おはようございます。人生豊かに美しく、美動家のみーです。初めて名乗った今日糸やって10日目ですね。だいぶこの辺も、でもやっぱちょっとこう寝る時とかやっぱりまっすぐ寝なきゃいけないから寝にくいちょっとね、横向いたりすると、ここちょっと当たりやすい。糸ね、ここなんですね。ここが痛い。でも、ここをつけて、昨日、なんかリンパ流しやってて、つまんだらいい感じでしたね。で、一昨日から体重、昨日、ん?3日前、体重測って、お、痩せたと思って、次の日いっぱい食べて 1.9 キロ増えたんですけど、昨日ね。でも昨日こう筋トレとかこうリンパを流すとかやったら、1.3 ぐらいかな、落ちました。まだ今日の通常はちょっと出てないんだけど、昨日 MCT オイルをこう2回2、3回飲んだらいいんですけど、ちょっとでもな、 MCT なくなってきちゃって買わなきゃいけないっていう感じになっちゃいました。なんか糸リフトやってここちょっと上がった気するけど、それがあんまり変わんないかなってちょっと思ったんですけど、過去の動画とか見てたら、まあ、スネコスもねやって思ったのが、やっぱりちょっとこの辺のくぼみは過去の動画を見るとちょっとね減った。ちょっとそのね、ここここってあげるとここがまだちょっと痛いので、虫歯みたいな、なんか歯が痛い感じします。はあ、今日も暑いな。昨日夜出かける予定だったんですけど出かけなかった。顔はね今洗ったんですけど、なんかバテちゃうと、昨日友達とねズームやってて、ズームでなんだっけな、わかんない、120分か180分ぐらいかな、喋ってたんですけど、超楽しくて、なんかお金とかなんかこういろんなワークやってお金が回るようにっていうのとかね、健康とかもさ、豊かさもさ、美しさもなんか美しさも私は豊かさだなと思うし、で私がね最近この配信を始めたって話をこう打ち上げたんだよね、初めてそう、ほら整形とかのやつだから、なんかこう人に言うつもりなかったんだけど、でも自分の中でなんかちょっと病気もあって、まあ、手術するかもしないか分かんないけど、まあ、手術したら死ぬリスクの方が高いし、どうしようかみたいになったんです。まあ良性の腫瘍があってね、でも結局手術のリスクの方が高いからやらなくていいっていうのと、プラスなんか腫瘍がちっちゃくなったんですよ。なんか自分がもうなんかこの美容 YouTube ね楽しくて毎日やってたら、なんか没頭してたらなんか良くなったのでも急にちっちゃくなったから、1ヶ月後もう一回検診しましょうねって言われたんですよ、沖縄大学病院でね。なんか楽しみだなと思って、はぁ、嬉しい。なんかそのほかね、病院行ったのあれ先週、先週10日ぐらい前なんですけど、なんかもう嘘みたいに今超元気で、気持ちも元気だし、で逆にこれちょっと一昨日かな、そう配信作ってない動画撮ってね、2日間ちょっと気がめいてた気もする。まあ、ちょっとね、クール病なんかちょっと疲れちゃったんだよね。でリハビリとか予約取れなかったから、でね、ここ変にヒップアップやりすぎてね、めっちゃ痛めちゃったの。そう、今も筋肉ちょっと痛いから、やっぱり、ね、そういうのやった方がいいし、で昨日めっちゃ採寸したんですけど、で今日まだ採寸してないんだけど、触った時につまみる肉の感じが減ってきたから、やっぱ急に増えたもの、たくさん食べたとしてもまだこう贅肉になるのは、何日かかかるから、やっぱ次の日に食事を減らしたり、こうリンパもむーとか、この副乳ね、めっちゃ減ったの。3分の1は減ったと思う。もっと半分減った。過去の動画見ても、もっとタプタプだったの。で、ここの方凝ってまだ行ったから、今日ちょっといっぱい手袋、擦るんじゃなくて、爪当てるんじゃなくて、
押す、押すって感じで。どうぞ。こうやってここのね、リンパ流しここに入れて。あ、肩甲骨。動かして、鎖骨のところとかに。そう、鎖骨見えなかったのに、すっかり見えるようになった。首ね、ここのとこシュッとしたい。これね、僧帽筋が張ってるんです、肩こりもちょっと。あと、むちんちもあってね、ここの筋肉の収縮が、すごいんだよね。ここね、減らして、ここもキュッてしたら。でも、あ、ここでもやっぱり、ここにね、外側かぶちく、ここにお肉、いっぱいあるから、こうやった時腕めっちゃ太い。いや、再生してびっくりした、あの、え、何年前の最初の基礎体操かわかんないけど、なんか、腹骨とか、こんな太かったんだと思った数字で見たら。まあまあね、うん。これ MCT コーヒーです。私、ギーガー買ってて好きなんですけど、今日ちょっとあの、温めないで、冷たい牛乳を常温に置いて、あの、少し、ぬるくなってから、あの、インスタントコーヒー入れて、蒸しドを入れて、攪拌してます。少し牛乳温めて、本当に、量にもよるんだけど、150? くらいの牛乳だったら、30秒とか50秒でもいいな、500ワットとか600でもいいんだけど、ちょっとあの、温めて、でも、熱いんじゃなくて、本当ぬるいぐらいがいいんですよ。にコーヒー入れて置いておいて、ちょっと冷めたなってぐらいに MCT オイル入れた方がよくて、熱いやつ入れると MCT オイルの効果が消えるだけではなくて、酸化す、異常に酸化した油を取ることになるので、あの、だったら飲まない方がいいんですね。熱いもの入れてしまってもそれ捨てた方がいいんです。あの、体に入れる方が有害なので、それぐらい酸化に弱い油なので、だからこそあの効果がいろいろあるんですよ。あの、酸化させない状態で飲むからこそ、MCT オイル特有の、で、で、こうね、やっぱこう寝起きでやると頭回んないです。ですね。うん。っていうのがあるから、取るといいですよってことです。でもやっぱちょっと今日、なんか昨日より顔スッキリしてると思いません？自分でそう思うの。まあ、実際そうだと思う。あとね、ね、こういう猫背だったのがちょっと広くなってきた。で、外にばっかやると、あの、なんていうの、これだけされながらこうやってる、あとこうやってここ伸ばしたり、これだけでもいいんだけど、ここやって、ここやった方が伸びるんですね。ここもね、なんていうのかな、ぽっこり方もちっちゃくなるのでね。で、本当にここしゃくれるんだけど、ちょっとここ痛いの。これ結構痛い。10秒ずつやった方がいいんですけど、戻すときめっちゃゆっくりがいいんですよ。あの、伸ばしたのを急に縮めると切れたりするので、筋肉のストレッチもそうなんですけど、伸ばしたら、すっごいゆっくり体を戻してください。じゃないと本当筋切れちゃうし、体硬い人って本当そういう風になりやすいので、気をつけましょう。はあ、なんか糸とかもあるか、なんか目はね、ギュッて潰れないの。なんかここほら、糸ここあるからってやると、ここさ、ここの目をつギュッてやる筋肉が多分糸が刺激しちゃうの。だからね、目ね、まあ寝起きもあるか、まあ目開いてないのもあるんだけど、あの、これまたリキシュルですだよね。うん、なんだっけ、セラミド、ね、ギュッてやると、ここが痛いから、うんってやらなくなってたらね、顔のね、表情上も減ってきたから、いい感じです。昨日友達にね、なんかその、これからやりたいこととか、あの、過去の経歴ちょっといろいろ話して、なんか知らなかったとか言って、私行ったつもりだったんだけど、あ、そっか、直接は行ってなかったかとか思って、そう、ちょっと名前変えようかな。名前、チャンネル名前？私、あの、銀座のホステスやってたので、あの、ホステスもいっぱいいるんですけど、高級クラブのホステスでした。うん。
あのタックス45とか55とかですね、あのミニクラブとかいろいろあるんですけど、本当の高級クラブっていうのってタックス 40% 以上とかなんですけど、その中でも本当50、45以上って本当に数件しかないんですね。55とかって本当に、うん、数えるほどしかないので、そういう高級バーで売り上げのお姉さんでやってたので、まあ、ヘルプをやってた時もあるけど、そうなんか私そのキャバ嬢やってた時も昔ね あるけど、まあ、私男性恐怖症で喋れなくとか対人恐怖症じゃなくて男性恐怖症だったんですよ。親の虐待とか兄弟に詰まったし、なんかね誰とも付き合ったことない処女の状態でねキャバからやったんですよ。だから私お客さんと付き合ったこととかチューしたこととかなくて、あ、一人だけ付き合ったことあるわでもそれも本当にもう離婚した後にね付き合ったから、それまでは本当にそれぐらい私お客さんと付き合わないっていうポリシーがあったから、そうバージンでめっちゃ売れっ子キャバ嬢やってました。で私はバージンだからとか、なんか恥ずかしいと思ってないし、それが私だと思うとか普通に言ってたし、なんか変わってる子だったなって今思うんですけどなんかすごいね素直に生きてたし、素直だし、まあ、ちょっとすごい生真面目なとこもあったんですけど、嘘が嫌いとかって色恋とかできないとかあったし、だからでも逆にそれは清々しかったのかなと思って、うん、あとやっぱ一生懸命お客さんのこと考えて一生懸命話聞いて一生懸命考えて、向こうが酔っ払ってて、私お酒すっごい強いから全然酔っ払わなかったんですよ昔ね。だから酔っ払っちゃう気持ちが全く分かんなかったんですよ。すっごいお酒強すぎて、強すぎて飲んでも変わんないか、私もお茶とかしか飲んでなかったんですよ昔から。ジュース飲まないから、そういやよくシラフでやってたなと思う。でもお酒飲んなきゃやってらんないよと思ったこともなくて、お酒美味しいと思ったのも旦那さんと離婚して25過ぎてか銀座で働き出してからなんですよ。で銀座のそれ前あ怖いとか思ってたんですけど、働いたらなんか全然お客さんの愛人になる人もそれもちろんいるんだけど、あの本当にそういうことしないでやってる人も結構ちゃんといるんですよ。うん、むしろね体の関係持ったらホステスの方が多いと思う。だって大変だもんそうだって現在のホステスを囲うっていうこと、愛人にするってこと、お客さんの金銭的負担がすごいんですよ。お店にどれくらい売り上げ得るのが当たり前みたいな、なんかそういう昭和感で銀座のルールみたいなのがあるから、あのだからね銀座のお客さんっていうのは他のキャバクラの雰囲気と全然違うんですよ。あのなんかさ高級店に行くときとちょっと安い居酒屋行くとき、立ち飲み行くときでやっぱちょっとキャラとか変わるじゃないですか自分が。そういう感じでやっぱりね変わるから違う面を見せたりするから、それに対してこう違う態度するから全然違うんだよね。私両方やったし、歌舞伎町とも、まあ、高級キャバクラに働いたし、今でもある結構有名な高級キャバクラに働いてたんですけど、いやでも歌舞伎町は歌舞伎町独特だなと思って、で私やっぱり銀座が向いてるなと思って銀座に戻ったりしたし、その若い時離婚する前とかは、離婚する前ってそう旦那さんの借金でね、私昼間普通に会社員で結構収入あったんですよ。だけど足りなくて、そのまた夜の仕事やらなきゃいけないってなって、あの新横浜とかクラブとか新宿とかクラブとかに働いたりしたんですよ。いやーよくやったなーと思う。今絶対にやらない男性のためにお金使うなんて絶対にしません。そして、ね、やっぱこれ自尊心低かったからこそ現代のホステスやってよかったなと思うんですよ。やっぱりね社会的に地位が高い方いらっしゃる、それを相手にするか自分も勉強するし、その自分というよりも相手が望む自分としてプロとしてやろうって、やっぱ私プロ意識がすごく強いので言ってたから、そういう自分になるんですよ。だから凛とできる、うん、だからまあでも本当にねやってて頑張った時って、夜の仕事やってる時私プライベートないんだよね。土日もやっぱ仕事のこと考えたり、昼間の会議とかやったりもするんだけど、ね特に心とかあの人どう考えてるかなっていうことを考えるから、本当にプライベートなくて、彼氏が本当にいた時って本当に一人しかいなかったんで、やっぱりこううまくいかなかった、甘えられない、なんか気張っちゃってるから、私はねオンオフがすごく下手だったから、
自分のプライベートにうまくできなかったなって思って、でもその人とは別れてよかったなと思うんですけどそう、人生で一番好きな顔だったかもしれない。でも今思ったらそうでもないんで、その時は好きだなと思った、うん。まあ、旦那さんと別れて反動もあったし、男性がすごい嫌だみたいな、にこい苦手るみたいな怒りがあったから、なんかで、あと私借金、借金が全部財産がなくなったのもあるから、旦那さんと離婚するって一緒にもらわなかったのも早く別れたくて、そしたら逆にその支払いだけが残ってて、すごい嫌じゃないですか。で留学もしたかったけど、旦那さんとね、私22で結婚したからこう反対されて留学できなくなったり、海外赴任がちょっとできなかったこともあって、できないで自分がねやりたかったんだけど、こう、まあ、奥さんだしなと思って自分を我慢させちゃったので、自分で納得させて、これ逆だったら違うじゃんと思うんだけど、その時ね気を強かったんだけど、やっぱりちょっとこう、やっぱり良妻賢母目指したっていうか、私すごい親とか祖父がすごい厳しかったから、女性は一歩引くものだ、九州の女なのでねっていう感じで、やっぱりこう自分を押さえつけて生きてきたから、なんか本当にやりたかったことってなんだろうと思って、そしてそれ留学だったから、そのお金早く貯めてさっさともう楽になりたい、楽しみたいと思って、でお金貯めて、留学ワーホリとか行こうと思ったんです、ワーキングホリデーで、それで金だれパッて行って、もう3ヶ月半年とかで、なんかお菓子焼きも返してめっちゃ頑張った。もう金だれ稼ぐって難しいんです、自分でお客さん連れてこないと売り上げにならないから、基本日給とか、時給の派遣のパートさんもいるんですけど、全然稼げないんですよ。キャバクラって時間が長いから時間が稼げたりもするし、場内でバックとかあったりするんですけど、クラブって基本バックがないので、売り上げに対していくらとか、売り上げがとかも月に同伴何回やって最低組数いくらでって感じで、ニット、うちのマージャン入ってもニットいくらとかいろいろあるんですけど、そう、いいね、8時から12時だかお店が、売り上げの時点で大体8時半とか9時くらい出勤、3時間ぐらいで終わるんですけど、私はそういうのが好きだと夜眠いんですよ。私眠くて自律神経がね、やっぱ失調が激しく治んなくて、不眠症がやっぱひどくなったからやめたのもあるんで、今までちょっと不眠症まだちょっと残ってるんですよね。そう、ちょっと寝れない日続くとすぐ具合悪くなっちゃう、というので、私は夜寝た方が気持ちがいいし調子がいいなと思って、だからお仕事した次の日とかさ、休みだったらなんかねすっきりしないの、深い眠りにつけなくて、でその時やっぱ睡眠薬とか飲みたくないと思ったから、不眠症はねほっといたんですよ。だからずっとね休みの日は疲れてて、だから出かける元気が本当になくて、そう、なんか仕事に人生捧げてましたまあなので今は自由なので、なんかこうやってすっぴんさらすことも別にいいし、自分の生きてきたことも別に、こう現在働いた時もこうなんていうのかな、ご家族とかに何か言われても、私自分の家族に知られても恥ずかしいと思うようなことを一切してないんですよ。愛人になったりもしてないし、あとな、簡単に体を許すとか、なんていうの、なんだっけ、ワンナイトとっけ語彙力とか、なんていうのか、プライド持ってやってたから、すごく恥ずかしくない、ネガティブな印象ある方もいらっしゃるかもしれないんだけど、基本的に水商売やってる子の方が低層観念がきつい、硬い子が多い、異常にぶっ飛んでる子っているんですけど、でもそれって社会的には必ずいるんですよ。一興となそうな子がすごい奔放でいっぱい浮気してる女もいるし、だからホステスとかその派手な感じの人も逆にそういうのしっかりしてたりするんだよね、自分の評判に関わるし、簡単にその男と客と寝たらやっぱり働きにくい、なんていうのかな、ちょっと働きにくいレベルじゃないんですよ。やっぱり銀座って結構狭い街なんですよ。だからすごく大変なんですよそう、だからこそそうね、そういう要因って必ずやっぱいたりもする、授業があるから。で私はそういうのは興味ない、そういうのをやりたくないし、だから弁が立つ、喋れる、
お酒が飲めるもだし、あとお酒も飲めるんだけど飲まれないから、重宝されるし、うん、そう、まあママはやんないかっていうのはもう昔キャバクラ10代的とか20歳とかキャバクラやってた時も言われたけど、私は水商売一緒にやりたくないと思ってやめたけど、銀座の時も言われて、と思って絶対嫌と思って、いや私とね結婚して子供欲しいって思ったんですよ。でもその後再婚はしてないし、ずっと再婚したいと思ってなかったんですけど、お子さんぐらい再婚したい子供が欲しいって思ったんですね。3年5年かな、うん、でその4年5年前にちょっと前動画でも言ったけど、あの流産とかね2回して、まあ、そういった大量出血でこう隠れてた病気とか悪化したり膠原病になったりあのフォンビブラント病のちょっと違う治療法とか対処法のない病気になったりとか、うん、自己免疫疾患ですね、完全にあの、うん、血小板不全とか、まあ、いろいろあるんですけど、でもうまく上手に暮らしてるし、病名わーって言ったらちょっとやばいし、確かに寝込んで動けない時もあるけれども、基本体調いい時もあるし、でどあの普通にだって私会社でジムやってたりもしてたし、あのちょっと最近出血ひどくてちょっと一回会社辞めたんですけど、でもなんかこう最近なんかすごい勉強になったなと思って、私も通勤疲労で通勤中にこう圧迫されて圧迫骨折をしたりとかで、ちょっとぶつかってた時やっぱ内出血しちゃうから、やっぱ通勤のね私はリスクがとっても多かったから、ちょっと距離が遠かったかな、電車やっぱ 4,50 分の距離は私にはとても負担が大きかったので、もともと人さんにはね近所で働くならいいよって言われてたんだよね、やっぱリスクがすごくあるから。でそのリスクを分かった上でこれができないできないではなくて、リスク分かって、じゃあ何ができる私と思って、私は何がしたいと思って、もう出血がね止まらなくて原因不明でさすがに死んじゃうかなと思った時に、私見てたのって美容系の番組とか YouTube とかだったんですよ。でメイクをずっと逆に家から出なくてメイクをしてたんですよ、気持ちが上がるから。あこのアイシャドウかわいいと、じゃあ買いに行こうと思って急いで買いに行ったりしてつけて楽しくて、でそれでやっぱ病院予約する勇気もなかったんだけど、いやもう死んじゃうかもしれないかな、まあ今しょうがないじゃん人は死ぬからと思って、だから病院に行ってそのまま入院して帰ってこれなくなるかもしれないってことも思ったのね。だからあの恥ずかしいじゃん、ちょっと一回動画 YouTube 一回自分をさらしてな出しておこうかな、なんか記録、なんか生きた証もあるっていいなってちょっと思ったんですよ、ちょっとそういう切ないとこもあって、うん、でやってたなんか楽しくて、そしたら自分が本当にやりたいことはなんだと思って、私はね生きたいよりも美しくあれ執着がすごかったんですよ、うん、そうなので、自分を整えるスキンケアをした方が綺麗になってくと思った時が一番生きてるって感じがするの私の中で、それがものすごい喜びだったんですよ。で私は逆に自分の喜びが分からなくて感情の起伏がすごく低くて、まあ、ちょっと鬱もあったし、まあ、病気があるとさやっぱこうできないことなんて気がめったりするじゃない、でこんな時期だけであの人と会いにくいっていうのもあったからね、やっぱちょっとうちにうちにって言ってたんだけど、だって私何も悪いことしてないしと思って、うん、天罰でも何でもないじゃん、うん、だからあの自分なんか何か違和感があって、仕事もそうでやっぱ無理してたし、あの契約以上にこう時間を働いたり残業すごいしてたのね、お医者さんに仕事辞めたらとか、あの仕事減らしねよって、もういろんな科の先生にも言われたの、リハビリの時もそうだし、やっぱり無理してるから結局体の炎症治るの追いつかなくて、どんどん怪我がして治ったかなと思ったらまた怪我してって感じで、リハビリずっと必要で、でもすごく調子良くなったのって心は解放されたからだし、会社辞めた方がね体の調子いいんですよ。だから仕事自体は好きだったんですけど、通勤が私にとってものすごい負担だったんだよ。これは働かなきゃ生活ができないとか、通勤はね当たり前なんだっていう概念をね多分ちょっと外そうと思ったんですよ。だって在宅ワークもできるし、近所で働くことだってできるから、通勤疲労もないでしょ、そういう感じで
やっていけばいいかな。前はちょっとやっぱり事務経験がなかったから、あの未経験のいいよって取ってもらえたところで、地球もめっちゃ良かったから行ったんですけど、でもやっぱちょっと無理したな。でもすごくね、自信がついた。でもできないできないって、私はずっと営業畑だったから、営業やりたいと思った。でもお客様の前でかがんだり、あの膝をつくとかができないんだよね。それ病気もあったし、怪我もあって、怪我は治ってもね、普通に生活してるだけでもやっぱ炎症してるので、外回りとかでもそうなんだけど、自分でカバンを持って30分以上、1時間とかこう出歩くことが私はちょっとできないんですよ。関節が痛くなって内出血を起こして熱を出て、だからそれをしないでできることは何かなと思って、でも車椅子でもさ営業でできるから、私やっぱりちょっと営業やりたいなと思って、こう人の前でプレゼンしたりとかやりたいなと思って、なんか向いてる、自分がそれがすごく楽しいと思ったから、うん、でそれが一つある意味こう美容のこういう発信もそうだなと思って、だから自分が心が踊ることこれだって、私のパッションだと思って、うん、なんかやってたちょっとまあちょっと日記的なことから始めようかなと思って、公開しないでね。でもなんかは語り出したらなんかあーと思って、うん、お友達からもカンパの相談された時に、私ちょっと質問された以上バーって言っちゃったんだけど、あ、それでもっとこう的確に細かく教えられたらいいなと思ったし、で私は医師ではないか診断はできないの で必ず彼女にシミ取りじゃなくて、まずね肌診断機見た方がいいよって、必ずこれは本当にシミかどうか見た方がいいよって、シミ取りのクリニックに行っても肌診断機を使って診察しないで、診断しないで、目視だけで診断し、レーザー取って、肝斑が刺激され悪化するってことってすっごい多いんですよ。でそれって本当に治しにくくて、レーザーの刺激ってものすごく強いから時間がかかる。でもかかるけど、でもかかるけど治るとはちょっと言えないの。なんでかって言ったら、そのレーザーの熱があの深いんですよね。トーニングは浅いとこを刺激あのするんだけど、のシミ取りのレーザーって熱をわって焼くし、あの下のねメラニンを作る工場とかまで、逆に下手してそこまでこうなんていうのかな、傷をつけてしまうとね、メラニンって上だけあると思ったら、肌を作るところのメラニンのなんかあれが落ちてしまうことある。落ちてしまったらそのメラニンの元って取れないんですよ。新しい肌を作るときがメラニンを作ってしまうようになっちゃうんですね。肌を作る工場にその表面のメラニン落ちてしまったら、でそういうリスクがあると、あの浮かんではシミ取り消えても、その後もともと肌を作ってるところにメラニンがあるから、ずっとシミを作り続けちゃうんですよね。だから本当に肌診断機での診断が必要なので、そこもあるので、それあんまり言ってる YouTuber さんちょっといないか、これちゃんと言わなきゃなと思って、あら28分も喋ってるって感じで、ちょっと長くなりましたが、いや生きるにはね、私は楽しく生きるってことは美容だったので、これからも楽しく配信していきたいと思います。今日も皆様が幸せで楽しく生きていけますように、何かの励みになれば幸いです。ありがとうございます。